ビル、それは単なる巨大な箱ではない。その土地に根付き一体化し、利用する人々と共に変化し続ける、そう生きているのである。そんな思いを胸に、これまでにない新しいオフィス空間を作り上げるための挑戦が始まった。今までの働き方を、考え方をちょっと変えてみませんかっていうような提案っていうような、想定外の出会いがある。でその想定外のコミュニケーションが生まれて、そこで何か生まれる、そういうその場を提供したい。でもオフィスビル、ワクワクする場所になったら世界変わるなと思って。明治時代から人、物、情報が行き交い、商業やビジネスの中心地として発展してきた大阪中之島。その場所に今人々が集い、憩い、つながり合う未来のワーキングスペースを作る、チームの挑戦を見つめた。中之島の中央部に立つ中之島三井ビルディング、その4階にある食堂が今回のプロジェクトの舞台。昼休みになると皆時間に追われるように集まって昼食を書き込む。そこはただ食事をするためだけの場所。その場所に息吹を吹き込み、生きたワーキングスペースにリニューアルしようと考えたのが三井不動産関西支社のチームだ。中之島の4階もったいないなと思って、11時半から13時半までの2時間しか350坪空いてんのに営業されてなくて、せっかくあんないい立地にあるんだからもっと生かさないとと思っていて、定めているスローガンがその先のオフィスへという、ここで仕事ができるんですよというふうに今回変わりますので、いろんな使い方を4階してもらえるんじゃないかというふうに期待してるんですね。今僕が持ってるのはこういうことなの。今回プロジェクトリーダーを任された佐々木、その先のオフィスへという言葉に大きなプレッシャーを感じていた。今までのものじゃなくて何か新しいことっていう、その概念は分かるんですけど、じゃあそれがみんなにとって何が一番ベストなのかっていうのが分からなかったんですよね。人々にとって本当に必要なその先のオフィスとは。答えを探るため関西チームのメンバーはさまざまな専門家と意見を交えるワークショップに参加。何度も議論を重ねて、これからのオフィスに必要な一つのキーワードにたどり着いた。別に人に会わなくても仕事はもう当たり前のようにできる世の中になっている。でもそれでもそのオフィスビルっていうのが存在し続けるのって何っていうのを考えた時に、やっぱりその人と人がつながる何かっていうのはどんな世の中でも必要でしょっていうふうに私たちは今思っている。食べることと働くこと、さらに人と人とがつながる場所にする、それが今回のプロジェクトの大きな目標となった。プロジェクトが進行する中、つながるオフィスの理想についてリーダーの佐々木は悩んでいた。テナントさんが何が欲してるのかっていうところとか、実際こっちが提供してそれが本当につながるのかとか、そういったところは読めないので。そこでリニューアルに関してビルのテナントを集めたワークショップを開くことにした。使っていただけなければちょっと意味がないとは思っておりますので、ぜひ何でもいいのでちょっと意見をいただきて、ちょっと率直に今日なんて言うと食堂あまり美味しくない説が。それはね、聞けます。それは説ですか。何年か前に一度使いましたけど、夏だと美味しいお店いっぱいあるじゃないですか。まずはダイニングとして基本となるメニューを変えることは不可欠のよう。
教室的なものがあって、木曜日は英会話だったりとか、水曜日はヨガみたいな。そうやってほしい。アポのないお客さんが急に来た時に部屋が通れないとかっていった場合には、そこで簡単に来たらいいなと思いました。新しい出会いや学びがある場所、目的に合わせて自由自在に使いこなせる場所が求められているようだ。これをやっぱり全部受け止めて全部消化するのはやっぱ厳しいなというふうに、まあ、直感思ったんですけど、まあ、ここからどうすくい上げていくかっていうのをちょっとこれから、はい、よりちょっと深く考えないといけないなと思いました。テナントの声に応えていきたい。そこでプロジェクトメンバーには飲食やスペースデザインなど各方面のプロフェッショナルたちが集結した。植物に囲まれているラウンジといったところを目指して、食事が美味しそうに見えるようなディスプレイも散りばめていきます。街中にあるいわゆるシアトル系のコーヒーショップと、同じようなものがこちらで昼間を提供されます。違う企業様同士がここで交流されているようなシーンみたいなものがご提供できたらいいなと。思わず立ち寄りたくなるようなスペースデザインを追求し、食器一枚一枚にもこだわり、メニューの検討も重ねた。中之島三井ビルの食後に来たらこれだよねみたいな象徴したメニューを作りたいなと。11月1日1枚の設計図が完成した。それはまるで大きな一隻の船をイメージしたデザイン。豪華客船を思わせるラグジュアリーな内装に、ゆっくりと話ができるバーカウンターを設置。ダイニング兼打ち合わせスペースにもなるメインホールには自由にレイアウトできるテーブルを採用。イベントを行うにも十分な広さだ。4階は、まあ、一つの船だと、でテナントさんは乗組員のクルーだといった意味でのそのつながって航海を、まあ、今後も続けていくんだって、そのテナントさんとともにつなげていくんだみたいな、そのためのきっかけになればいいなと思ってます。この日はテナントへ初めてそのアイデアを発表。見せてもらって、うん、行きたいなって思いました。特に夜あんまり4階って来なかったので、まあ、あれやったら来たいなと思いますし、すごい楽しみだなと思いました。にっこりいいね。その後施工が始まった。現れやすいような高さになってきます。なんか図面ではわからない空間の広がりが見えるといい予感はしますけどね。しかし完成が近づくにつれ、抜け落ちているものが見え始めた。つながるっていう意味では、多分場の提供、ただ作っただけじゃ何も生まれなくて、意識改革もかなり必要だと思っていて、場所を作っただけではまた箱になってしまうかもしれない。つながるをさらにサポートする仕掛けができないか議論することになった。ソフト面での仕掛けをつながるという視点で解きたいと思ってまして、こう騒いでくれるような何かがあってね、でそこに来ると何かに出会えるみたいなものがあると、紹介してくれたりっていうのがなんか飲食店であるじゃないですか。そういう、そうか、やっぱり人ってすげえと思ってて、やっぱり人がいるっていうのはすごくいいなと思ってたんで、その人を出てきたアイディアは、人と人をつないでくれるコンシェルジュを置くということ。やはりその人が人をつなぐ、そういったまあおもてなしっていうのに勝るものはなかなか考えづらい、考えつかないなとちょっと思ってた部分ではあります。つながりを生むオフィスを探し続けた2年間、2019年
8月、その答えが一つの形になった。食べると働くをつなげた全く新しいダイニング。ミーティングができる会議室に、出会いを広げるバーカウンター。情報とつながるために2000冊を超える本を備えたライブラリーも設置した。その名も食いもって、関西弁で食べながらという意味。これもテナントの投票で決まった。そして9月、プロジェクトの集大成となるグランドオープンの日を迎えた。緊張してるんですけど楽しみです。2年以上考えてきたことが、いや、ようやくここまで来たなっていうので。いらっしゃいませ。雰囲気が変わって、すごくご飯も美味しく食べれました。時間的にもゆっくりできそうで、いいものになったなと。ありがとうございます。またのご用意しております。笑顔が多かったので良かったなと思います。一方で、まあ、今後皆さんの意見をちょっと知りたいなと思ってます。いやー、ほっとできると思ったんですけど、始まっちゃったなと思って、またまたスタートラインに立った気持ちがしてます。はい、うちのテナントさんたちがその外からの人を呼んだときに、ちょっと4階で打ち合わせしない、ちょっといいスペースあるんだよっていうように言ってもらって、好きになってもらって、そんな風になってほしいなと思ってますね。一つのゴールを迎えた先にまた次のゴールがある。終わることのないその先のオフィスへの挑戦。船は今、新たな帆を張り、未来という大海原に向けて旅立とうとしている。